にならない。ただいまより打ち上げ花火を行います。風向きによっては花火が燃えますが、球場に飛来することもありますので、十分ご注意ください。また、これより照明灯の電気が消灯します。お客様の足元が暗くなりますので、ご自分のお席で立ち上がらずご覧ください。さあ、花火の打ち上げの時間がやってきました。Time now for the fireworks。今日はサマーズサマーナイトフェスティバルということで、ミュージックに合わせて花火が打ち上がる特別バージョンとなっています。それでは皆さんご注目ください。選曲は J-Wave Flipside Planet。ミュージックスタート。ここでもう一の試合の先発ピッチャーをお知らせいたします。スワローズ背番号54、サンシード。ドラゴンズ背番号47、笠原翔太郎。練習もしてるよ、なんだろう。自分が座ってない。アイス飛ぶとこ。でも変わってないから、いきなりもあるんだ。お客様にお知らせいたします。飲食物の販売及びアルコール類の販売